おはようございます。速稼塾の久保です。今日の相場解説なんですが、週が明けて、7月の27日になりまして、火曜日朝4時30分に今相場を見てるんですよね。で、先週の土曜日もう相場が動いてない時ですけども、来週はこうなるよって言ったのが、ヘッド&ショルダーの話だったんですよ。今日はその辺からお話していって、今後どうなるかってことをお話していこうかと思います。では画面を切り替えますので、こちらの方をどうぞ。はい、4時間足から見ていきましょうか。まずはね、ヘッド&ショルダーが明確に出ているのがこの4時間足です。はい。ヘッド&ショルダーの逆バージョンですね。こう入ってきて、ネックラインを作って、一番彫りの深いところを作って、ネックラインを作って、そしてもう一回帰ってきて、この辺まででヘッド&ショルダーということですね。一つ目のネックラインは超えたんで、二つ目のネックライン、こちらですよね。こちらをどうなるかなと思ったんですけども、残念ながら弾かれて、ちょっと今こういう形ですよね。ですから私のイメージしたヘッド&ショルダーはこう抜けていくって感じだったんですけども、でもそれはですね、こっちの方を見てもこういう風にワンクッション置いてますんで、まあこれがそこそこ育った後にこういう風にいくっていうことも考えられますし、あとね、ヘッド&ショルダーじゃなくてもこういう風に上昇トレンドを形成しつつあるなっていうところで、私はここからね、バイに入るのはおかしい形じゃないと思います。特にこの力点を超えて突き破っていけば、十分この辺りまで伸びるバイの流れをね、作ってここに乗っかってエントリーすることができるんじゃないかなと思ってますね。じゃあ次は1時間を見ていきます。あ、1日か、1日足を見ていきましょうか。1日足を見るに、まあ、トレンドはこういう風にあったのは前回まで長い間お話した通りなんですけども、そこから下の方に移っていって、さあここからなんですよ。もう一回ここの W をね、作って W が右辺が強いになっていくと、大筋でこちらの方に向かう倍のトレンドはまだ終わってないよってことになります。その一つとしてここを超えてるっていうところがありますよね、現実。ただ今一回超えてないんですよ。で、ここに大きなゾーンが取れます。今後こちらの方を、こちらのね、こちらの方です。ちょっと黒い太いので書きましょうか。ここ、ここをね、真っ黒で書きましたけど、ここを突き破っていければ大きな倍の流れがきますね。だからここにデイリーは注目していかないとなと思ってます。次、ちょっと後出しになっちゃいますけども、1時間ですよね。1時間では何が起きてるかっていうと、まずこの赤いライン私引きましたよね。ここをブレイクして、そこから上の方に行ったわけですよ。で、もう一回降りてきたんですけども、すでに私たちの戦場はここに来てるわけなんですよね。で、それを占うかのように今下髭を出して上の方に勢いづいてるわけなんですよ。だから今度はここを超えるかどうかっていうのが1時間での見どころになります。超えれば当然大きく倍の方で取っていけると思いますし、この高値切り上げ、安値切り上げが全体的に見て取れるわけなんですよね。まあ、いずれにしてもここら辺も超えたし、ここら辺も超えたってことですから、倍の方に行く傾向は1時間足強いんではないかなと思います。というところで、倍を見ていく1週間ということは変わりありません。ヘッド&ショルダーは綺麗な形で決まらなかったんですけどね、逆三尊ですか。まあ、けど上昇の流れっていうのは維持されてますんで、まあ、引き続きね、倍の方で取っていこうかと思いますね。今週の FX はそんな感じです。倍一辺倒でございます。一瞬ね、セルに入ることも容認したんですけども、もちろんセルの流れっていうのはもうありますよ。バイデンさんだからといって永遠に倍ってことはないですから、この辺でバイデンさんも就任して半年になりますからね、セルの方への新しい流れが生まれてくることも考えられます。そこに警戒を緩めないようにしながら、倍継続で今週も行ってみようかと思います。ありがとうございました。